日常演舞の食歌日記にようこそ。さて本日の演目はこちら。それでは演舞開演。こちらチョコレート菓子3種類とじゃがりこ細いやつや森永のプロテイン入りクッキーを食べたいと思います。あれクッキーボール前に食べたっけな。まあいっか。どれも美味しそうですね。さらに食物繊維やタンパク質の入りのお菓子もあってすごく気になります。これだけ食べ続けてれば健康にはなりませんよね。それではまずはこちらのキットカットバーから食べていきたいと思います。キットカットは同じですけどバーになるとちょっとぶっといですね。これはザクザク食感が楽しめそうだ。ではいただきます。ちょこっと多めの甘いと思ったけど案外そうでもない気もしますね。ザクザクカリカリという音が特に心地いいです。さて、いっぱい食べていくよ。ちょこっとした幸せを感じたいからねと思ったら意外とパンチが効いてたりするのも侮れん。さてさてさて、どうしたのかな。カリッカリッという音も時々聞こえてくるねと思ったら甘さがわーっと広がってくる。こういうのいいね。そしたらには体にいいとまでは言えない。こんだけ食べてたらな。だけど食物繊維とプロテインはほんと大事ですよね。だったらもっと体に気遣いやってあなたから突っ込まれそうですけど。ごちそうさまでした。最初に食べたキットカットバーは予想通りと言いますか、キットカットのサクサク食感が通常版よりさらに強化されていて食べ応えを結構感じられましたね。通常のキットカットだと物足りないという人にちょうどいいサイズのお菓子だと思った。次に食べたこちらのプロテイン入りバタークッキーはサクサクとした食感なんですけど甘さはかなり控えめで体に良さそうな気はしますがちょっと物足りないかなとも思いました。で次に食べてほしいのクランキーポップジョイクッキーボールは丸いチョコレートを噛むとザクザクという目が覚めるような音が聞こえてきてとても美味しかったです。クッキーボールというだけあって食感も楽しめるチョコレートでしたね。次に食べたこちらの細いじゃがりこは本当に見た目がプリッツよりちょっと大きいぐらいかなぐらいに細くてだけどじゃがりこの歯ごたえがしっかり残っているすごいお菓子だなと思う。プリッツとは違うカリカリという心地よい音が本当に良かったです。細いからこそ出せるのかな。その次ガルボコクうまキャラメル、キャラメルパウダー 2% って書いてあるんですけどそうとは思えないほどキャラメルの甘みが強くてしっかりと感じられました。で最後はこちらのココア風味プロテインビスケット。ココアねほんのりほろ苦いんですけどやはりバタービスケットの味で味はかなり抑えめですね。なのでやっぱり体にはいいんですけどちょっと物足りなさがあるかなと思います。で今回食べた中だとガルボコクうまキャラメルがキャラメルの甘さが一番強く感じられて美味しいというよりキャラメル味はこれしかないんですけどそれぞれの名前に入っている味が一番強く感じられて美味しかったので代表として4点とさせていただきます。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけるとそしてよろしければ他の動画も見ていただけると動画を拡散していただけると嬉しいです。演舞終演。本日の演目はお楽しみいただけましたか。チャンネル登録コメント高評価していただけますと嬉しいです。ではまた明日の演目でお会いしましょう。それではさようなら。